皆さんこんにちは。不倫が報じられ、夫との喧嘩の音声が露呈し、世間を騒がせた元 AKB48 の篠田麻里子さん。ママタレとして順調だった生活は地に落ちるも、子供用ボディーソープなどのビジネスで人気回復を目指し奮闘していました。そんな篠田さんが女優として復帰するという情報が出ています。しかも役柄は不倫妻。今回は篠田さんの女優復帰の噂を調査したのでご紹介します。ぜひ最後までご覧ください。篠田さんは2019年に3歳年下の実業家との結婚を発表。交際0日婚として話題になりました。結婚当初はテレビ番組で15万円以上の高級ブーツを一度に何足も購入するなど、100足以上の靴のコレクションを披露したり、私は浪費家だけど夫は節約家などと語り、羽振りの良さを見せていました。しかし2022年、篠田さんの不倫疑惑が報道されます。2021年にベストマザー賞の芸能部門を受賞するなど、ママタレントとして注目されていたのですが、妻子ある会社社長との不倫疑惑が浮上。夫は慰謝料を求めて不倫相手を提訴したと報じられ、さらに夫が篠田さんを問い詰めている場面とされる修羅場の音声データがネット上に流出。音声は篠田さんとされている女性が、寂しかったんだもんと自分勝手な言い訳をする場面や、夫に許してもらえずにベランダから飛び降りようとするシーンなどが収められ、その衝撃的な内容に大きな反響が起きました。妻は浮気をしているに違いないと思っていた実業家の夫に対し、篠田さんはそれを完全否定。離婚調停を行っていたのですが、不倫や慰謝料を争点とした裁判を迎えることなく和解し、離婚が成立しました。連名での報告文には、麻里子の言葉を信じることにしましたという夫の意味深なコメントがあり、泥沼化していた騒動は篠田さんの干渉になったとみられています。篠田さんは、この度は私たち夫婦間のことで大変皆様にご心配をおかけいたしましたが、この度話し合いにより離婚することに合意し、夫婦間の問題が無事に解決しましたことをここにご報告させていただきますなどと報告していました。一部報道によると、娘の看護権は調停によって篠田さんが得ているそうで、泥沼バトルの最大の焦点となっていた娘の親権については報告で明かされなかったものの、篠田さんが持っているようです。夫に不倫疑惑を否定させ親権も得たとなれば、まさに篠田さんの干渉。しかし泥沼の争いを繰り広げた代償は大きく、いくら不倫疑惑を否定したといっても流出した音声はあまりに生々しく、篠田さんがネガティブなイメージを消し去るのは至難の業。少なくとも以前のようなママタレ活動は難しく、広告などへの起用も当面は絶望的と言えます。そんな中、2023年8月下旬、都内の高級住宅街に日傘を差し、マスクをつけた篠田さんが現れ、近所のスーパーに立ち寄ると野菜などを購入している姿が目撃されました。篠田さんの表情についてはやつれた顔つきだったといい、エコバッグからはネギが飛び出していました。元夫から渡されている養育費は1万から2万円程度。収入はスキャンダル前と比べて激減したとされ、子供向けボディーソープの PR に躍起。同商品は篠田さんの出身である福岡県糸島市の素材も使っているそうで、ネット上でママタレとしての人気を得るべく奮闘中で、さらにインスタグラムでマリカツなる造語を発表し、あえて自分らしく楽しむマリカツ、マリコの楽しい活動を始めました。エブリシングスゴナビーオールライトなどと意味を綴り、現在もたびたびマリカツの
ハッシュタグを用いています。収入源だった YouTube も閉鎖しており、生活面に苦労しているようです。慰謝料や仕事先への賠償金も発生していないため、現状芸能界から遠ざかっているのはなんとなくオファーを出しづらいからといったところで、所属事務所としても騒動後初の仕事選びにはかなり慎重になっていたようなのですが、篠田さんが女優として復帰するという噂があるんです。しかも1月期のテレビ朝日系で放送される連続ドラマにヒロイン役で出演予定とのこと。篠田さんが出演予定とされるドラマは漫画が原作の離婚しない男。実はこの漫画が篠田さんの不倫騒動当時 SNS で似たような設定と話題になっており、新聞社に勤める主人公が愛する娘の親権を勝ち取るため不倫に明け暮れる妻と壮絶なバトルを繰り広げるというストーリーなのです。主演は俳優伊藤敦史さんで、篠田さんはその妻役での出演となります。原作では夫の在宅を知らない妻が真男を自宅に連れ込み、至近距離から不貞行為を目撃されてしまうというもの。現実の篠田さんとの共通点はさておき、話題を呼ぶのは間違いないですよね。騒動時には不倫したという事実はありませんと断言していた篠田さんですが、このタイミングであえて不倫妻役を演じるというのは果たして事務所と慎重に協議した結果なのでしょうか。役作りはきっと必要ないでしょうから、素をさらけ出した演技に注目が集まるのではないでしょうか。しかも脚本は放送作家や脚本家業の引退を発表した鈴木治氏が担当。本作が最後の連ドラ脚本となる見込みで、1月ドラマの中で最も話題作であり問題作となりそうだと話題を読んでいます。同局で鈴木氏が脚本を担当したドラマといえば、水野美紀さんの怪演が話題となった2017年1月期の連ドラ奪い合い冬や、田中みな実さんの突き抜けた演技が評判を呼んだ2020年4月期の M 愛すべき人がいてなどがあり、篠田さんにも水野さんや田中さんのような当たり役が与えられるかもしれません。篠田さんは15年7月公開の映画リアル鬼ごっこで主演に抜擢されたあたりからアクション女優になりたかったという趣旨の発言を連発しており、過去にバラエティ番組本や比べてみました、でも映画とかに役立つ技を教わってますと週1でアクション教室に通っていることを明かしていました。当時は同映画の PR イベントで報道陣に肩書きは女優で統一してと通達が出されるなど、事務所も女優として本気で売り出していた篠田さん。実際映画や主演舞台などへの出演を重ねていたのですが、おそらく女優篠田麻里子の代表作を聞かれてパッと思い浮かぶ人は少ないのではないでしょうか。そんな彼女にとって鈴木氏が脚本を手掛けるドラマにヒロイン役で出演するとなれば絶好のチャンス、代表作となる可能性もありそうです。抜群の知名度とルックス、さらには高いトーク力を備えながらもなかなか代表作に恵まれなかった篠田さん、来年1月期のドラマをきっかけに再ブレイクを果たすかもしれません。いかがでしたか。今回は篠田さんの女優復帰の噂をご紹介しました。最後までご視聴いただきありがとうございます。コメントを残してくれると嬉しいです。チャンネル登録高評価もぜひお願いします。それではまた。